こんにちは、こんばんは、おはようございます。大魔王オーマーデジャーということで、EX 新たな希望、破滅級を倒せるデッキが出来上がったので、アーカイブに残していきたいと思う。リーダーは、スクセドナ、これ今日リーダーにして、やるとなんかクリアできるみたいなんだな。なんでクリアできるかというと、HP 倍率が180あるので、最初の即死攻撃、65,000のダメージを、耐え忍ぶことができるので、クリアできる感じになってるみたいじゃん。そして、デッキの、メイと闇と光、を入れないといけないんじゃが、ここのステージは、闇と光が重要なので、あとプラス回復できるキャラクターたちをぶっ込んでやれば、勝てます。なのでこの形になりました。なので、下のキャラクター、真ん中の闇の、キャラクターたちはこうウシナとかコンチェル、コンチェルじゃない、コルダーとか、ガゼットが、持ってたら入れた方がいい感じで、あとは光のキャラクターたちは、回復持ちのキャラを入れればいいと思うので、なんかあったらな、手持ちで回復ができてコピーガード持ちのキャラクターを入れてください。わしの場合はこんな感じになってしまった。そして、名属性に関しては、何でもいい感じだな。ビリビリと、コピーとウーが必要なんで、それに当てはまるキャラクターで自分が強いと思ってる、キャラクターをぶっ込んじゃってください。っていうことでこんな感じかな。で、もう一個ちょっと、あと、リーダーもう一個、このツで変えたらどうなの？ツでも、HP140 なので、もしかしたらこれでもいけるかもしれん。ちょっと一回、これで一回やってみようか。保存。よし、これの倍率、HP140 の倍率だとどうなるか。倍率、これだとダメだ。これだとダメ。これだとダメじゃな。100円。やっぱり、これじゃないとダメだな。これじゃなくて、こいつ。これじゃないと、HP バリーが、低いので、これだと72,000なんで、5,000ぐらいは残る感じじゃん。まあ、だからお守りで HP バリー上げてやるか、これを持ってたらこれを、でやるかの感じかな。で、7000、8000近く残ったの？そしたら、どうしようかな。とりあえず、通販にしようか。通販。ここで、筋骨にしようかな。筋骨の方が安全じゃ。通販。で、真ん中のウォールを破壊しないといけないので、真ん中のウォールを、破壊して、回復も、気にしながら。これでは、ザワイさんを希望に変えてあげるだろう。よし。魔王をザケルガー。ダクは剣より強し。17,000あればなんとかなるかな。とりあえずはまだ。で、そしたら、うで、数回にすれば、一応こいつが回復なんで、三骨か。怖いな。骨はいいとして、筋骨にしようかな。いや、三骨にしよう。三骨。それで結構回復が入るはずだ。すべ
全ての音、我が元で競争せよ。違う、ぶっ壊してあげるんだから。私の旋律奏でるは祝前。よし、そしたらあと半分じゃな。どうしようかな。とりあえずこれはウに変えて、スーパイで光天骨ってあるかな、天出、これちょっとやってみよう。あぶり天出あった。ちょっと回復入るので、本当の最初はウォールが邪魔で、ギリギリの戦いをやっていかないといけないのがきついかもしれんの。あとは、闇なのか、光なのか、ボム解除もしないといけないっていう。まあ、技を、出せば解除できるので、問題はないんだよな。段数にしようかな。段数。いつにしようかな。段数、数、う、数歩。これでいこう。あ、段、危ねえ。段数はないんだな。段数しかなかった。けどまあ、数歩があるので。受けてみよう。よしよし。ぶっ壊してあげるんだから。第一爆笑。回復を忘れずに。私の戦力。すっぽいほど回復したね。奏は祝前。そしたら次しっかりか。これ監視にして。どうしようかな。こう、あ、違うな。ここにしないとダメか。こうになったらこれかな。遅い。これで、うをこれを置けば。これでいいや。こう、本館。よし、もうウォールさえ破壊できればな、あと楽なので、あとは共鳴し創造せ、文字を突っ込んで、やっていくだけな。ねえ、次ただ爆弾は、解除していかないといけないので、あ、これ光だったらダメだな。これどうしようかな。こう、死にしとこう。水管、これいいや。こう、これでこう。あと、玉星が、光と闇が4枚ずつしか入ってないので、ボム解除の時にないっていうことがないように気をつけましょう。核は剣より強し。あ、必ず1個はあるとは思うが。いやー、ここまで来れば楽じゃな。で、これ、ちょっと、転生にしよう、小う。で、うは、コピーガードのうを使わないと、手が手詰まってしまう可能性があるんだよ。小型にしてみようか。これでいこう。
消火なかったか。まあいいや、消火まであってタワーガゼットだったんで。よし。うん、なんとかクリアできるの？なんとかってか結構余裕だったな。最初の盤面で回復しながら戦わないと死んでしまうので、そこを乗り越えれば、これをデッキでもクリアでできる感じや。で、もう一個紹介しと、一応俺ってか、わしな、俺って言ってかん、この時は。わしの手持ちでは、あともう一個、どこ行った？どこおるんじゃ？これやつじゃ。この妬みを、使って、こんな感じにとりあえず、闇が、4枚以上闇が4枚でも3枚でもない。うのキャラクターが欲しいな、次。このキャラクターの場合は、これかな。で、あとは、光属性。光の、キャラクターたちをぶっ込まないといけないので、これとこれかな、とりあえず最初は。こんな感じにしておけば、なんとかなるかな。ボールを外そう。そしたら、持ってるキャラ、これとか。とにかく回復できるキャラクターを入れといた方がいいぞ。こんな感じに。あとは、これでもいいか。あ、これを持った、これもいいかもしれんな。ウのキャラクター、これでなんかいるかな。あ、そうじゃ、こやつ一応入れとこう。こんな感じ、こんな感じのデッキを作ってやると、HP 倍率が、あれ少ない、あれこれ、あれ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 で、よ、あれよ、あれあれ、あ、違う、間違えた。神だ、神。神のキャラクターを入れないとダメなんじゃない？確か。神、闇と、ボールいらない。神だ、神のキャラクター入れとかないとダメなんじゃない？確か。こうじゃ、間違えた。あと、そっか、これか。紙、ほとんど紙。そうじゃった。神じゃないとダメなの。なので、これも、ここかな。よし、こんな感じ。神でやんなきゃダメ。これで解こうじゃな。で、さっきと同じぐらいあるの？妬みの場合。を置いて、
はあ、通なんもなかったか。すべての音、我が元で競争せよ。強し。これでもさらなる狂気と暗黒は最初の一撃さえ耐えしのげばクリアできるので、あとは手持ちじゃな。ねうねおおこおおこれ次や豚骨共鳴し創造せ真なる調べ、誰も見捨てたくはないんだ。果たしたら罰ゲームですよ。歌っていいのかな。よし、そしたら、うん、常に回復をしないとやばいんじゃない。どうしようかな。これいいにして、ダイス、あ、来ないか、もしかしたら。うっこい、よし。これ、ダイス。あ、ダイス、ダイス祭って言葉があったの。真ん中って、真ん中、いけるの、これ。あ、いけないか。別に抗い、皆の意志あれば切り裂け、捕らえられも見捨てたくはないんだ。世界にさらなる狂気、大聖大聖祭って言葉があったな。歩を置いて、こうハイパン、はい、後輩配管、後外管、母校が、はい、これでやってみよう。後外、後外化、よし。公害化っていう言葉もあるんだよ。祈ってる暇ないよ。理想郷を掴み取る光の拳だ。たら、こっちで一回こう置いて、あー、ないか。うわ、これでや、満州にしよう。
闇のゴムは一歩でいいんだな。思いを一つに秘密を壊してあげるんだから、それは誰も見捨てたくはないんだ。まあこれでも一応、まあメンバーによるんじゃが、クリアできます。まあまだ恨みは出てこないので、もし、恨みじゃない、妬みか。妬みを持ってた妬みをリーダーにして、闇を4枚、そして、光を8枚の場合、でやらないと、HP 倍率が低いので、なので、その条件を満たせれば、こやつでやると良いぞ。ということで、ちょっと長くなりましたが、今回はここまで大魔王大魔レイジがお送りしました。チャンネル登録、評価ボタンよろしくお願いします。バイビー。